第555条売買は当事者の一方がある財産権を相手方に移転することを訳し、相手方がこれに対してその代金を支払うことを訳することによってその効力を生ずる。売買契約は有償、総務、託成、不用式の契約です。時計の売買契約が成立したとします。すると時計の引き渡し請求権と代金の支払い債権が発生し、時計の所有権も移転します。お金を支払っていなくても契約をするだけで所有権は移転します。ちなみに代金支払い後などに所有権が移転するという所有権の移転時期を変える特約が可能です。今回の解説は以上です。お疲れ様でした。